はい、慣れてきたかと言われれば、そんな気が、そこはかとなくしないでもないような。はい、でも、代わりに、プレッシャーが回を重ねることに増えてます。たびたび言われますが、そのような顔を見せる意味が私には理解できかねます。本日はここまでです。お帰りください。私、実はこの前も全然お礼とか言えなくって、今日こそはお礼言いに行きます。だって、四条さん、いつも優しいですもんね。私のことを心配してくれて。それじゃあ、行ってきます。私のこと覚えてらっしゃいますか？あなたは萩原由紀穂でしたね。あなたのプロデューサーはいらっしゃらないのですか？あ、はい、プロデューサーは控え室の方で私を待ってると思います。そうですか。あの私、前に助けてもらった時のお礼まだちゃんと言えてなくって。その話なら礼は無用と申したはずです。四条さん。何ですか？私、四条さんみたいな優しくて何でもはっきり言える人になりたいんです。私なんかにも胸を張りなさいって言ってくれて。そのどうすれば強くなれますか？私、四条さんみたいに強くなりたいんです。私のように。悪い冗談です。え？あなたは何か勘違いをしていませんか？私はあなたに優しくしていたわけではありません。私はあなたを憐れんでいた、それだけです。自分より弱き者を憐れむのは当然のことです。優しさと哀れみを勘違いなさらぬ方がいいですよ。そのそれともあなたは私に哀れんでほしいのですか？あの私私は忙しいのです。先日時間を割いていただいたことは礼を申し上げますが、もはや確認すべきこともありません。それにあなた方とはアイドルアルティメイトで争う関係です。仲良くする必要もないでしょう。それでは次の戦いも頑張ってください、萩原由紀穂。そんな私そんなつもりなんか。何か
四条さんの気に障るようなこと言ったんでしょうか。私、少し優しい言葉をかけてもらったからって、自分が嫌です。私もそう思うんです。四条さん、最後は頑張って来いって言ってくれました。本当にひどい人なら、あんな言葉、出てこないと思うんです。プロデューサー、私を勝たせてください。勝って、私、もう一度四条さんとお話しします。皆さん頑張っているんだから、私も。では、行ってきます、プロデューサー。